そろそろというわけで、この方言者です。今回モバイル使ってきたので、モバイルの実況となります。さて、組み合わせしましては、修正受けたパーフェクトストライクと、フォンファルシア、あとトレバニューですね。さあ、まあ前に出るしかないので フォンファルシアのヒット当たったかな。さあ追ってきたかったけど当たらない。さあチャージショット当てて、まあ、トラバニング近寄ってきてるので、さあ火柱強い。さあメイン差し込んで、さあ多分まあ胸当たって、さあトラバニングが減ってるんですけど、フォンファルシアが全然減ってない。さあで、さて、作成はまだ溜まってないで、さあ、ドライバーニングを上げて、さあ、メインサブ、メインで上げてからの覚醒技。さあ、ここで多分、突っ込んでって、後ろ、覚醒技打ちたかったけど、当たらない。さあ、逃げるところには、メインと格闘チャージ。さあ、突っ込んで、ドライバーニングに無理やり当てていく。さあ、もう一回入れることができたかな。さあ、フォンファルシアに突っ込んでいくように見せきって、アグに当たって、さあ、トラバニが突っかく当たって、落ちて、さあ、こうなったからには、まあ、どっちでもいいなって感じ。さあ、ドライバーニング、まあ、トライバーニングが覚醒入ってもらえたっていうので、まあ、トライバーニングに行った感じもありますね。トライバーニングだとやっぱり、覚醒技打って、後ろ覚醒技打って、そのまま終わりっていうのもあり得るので。さあ、パーフェクトストライクの方がちょっとイスイチ悪かったので、まあ、こっち覚醒して、さあ、フォンファルシアに行くんだけど、多分、フォンファルシアのゲロビが当たったのかな。パーフェクトストライク落ちないで、トライバーニングの方が落ちた。さて、こんな感じですね。では、続いての試合行きましょう。じゃあ、続いての試合ですが、さあ、組み合わせとしましては、3000同士に組んでしまった。さあ、この組み合わせもまあ、またさっきと同じような感じですけど、まあ今度は前に出るって感じ。まあ、デスニーは後ろもできるので、こっちはもう前しかできない。さあ、メイン特殊は当たらないし、さあ突っ込んできたんで、サブ当ての、引きずって、さあ、降りて。さあ、ブースあったのになんで下がしなかったんだろうっていうのはあります。さあ、胸からのサイコショック。さあ、突っ込んできて、さあ、サブ出し切った方が良かったかなっていう感じ。さあ、エクセリン当てて、引きずって、さあ、エクセリンは覚醒入ったんで、こっちはまあ、こっちも覚醒入って、逃げな、攻めの覚醒で。さあ、ジオに突っ込んで、さあ、ジオ覚醒したけど、さあ、降りてこないので、まあ、こっちも。さあ、エクセリア落としたいなっていうのがあります。さあ、デステニーと挟み込んで、行ってるうちに、まあ、こっちはジオでサーブを当てて、突っかく引きずりながら、行きましたが、メイン当てられて、落ちて、さあ、サブアテード。さあ、デスティニーが引きずっていくな。さあ、引きずっていったけど、当てられた。さらに、こっちはレオスで取られて。さあ、メイン当て。さあ、プレッシャー、避けたけど、レコアに当たる。さあ、エクセリア突っ込んでくる。さあ、サブ見せての。こっちも、さあ、エクセリア入ったんで、突っ込みたかったけど、レオスで取られ。さあ、もうこうなったからじゃあ、ジオの方に突っ込んで、二人で突っ込んで、ジオ挟み込んで終了。
では続いての試合行きましょう。さて続いての試合ですが、さあ2-5の中からさあ組むのはエクセリアと組んで、バンシーとあとシステムもらったファントムの子ですね。さあファントムはきつい部分はある、まあきつい強化状態がすごい強くなったんできついっていうのがあります、ね、強化状態中の格闘 CS がスーパーマープラス射撃ガード付きっていう恐ろしい性能になっちゃったんで、そうなったからね逃げるしかないっていう。さあ切れるの 待ちながらっていう感じですけど、ゲラビ誘ってさあ強いさあしかしいい感じでいけたんで、さあバンシーにあっての引きずりながら、さあバンシー覚醒入ったんでこっちも覚醒入って、さあ逃げて言いながら突っ込んでいくっていうさあバンシー落としたいなっていうのがありますね。さあファントムに突っ込みたかったけどメインサブで落とされて、さあエクセル全然減ってないので、さあ挟み込んでファントムインダメだしバンシー落ちて、さあ着地取ってもらって、さてここでバンシーが突撃してくる。さあサバ当て当て強制ターン、さあ上飛びながら、さあバンシーに当てのさあここでファントム入ったんでこれは美味しいかな。さあまあ、ここでは覚醒入って逃げながら、まあ、もう覚醒たまらないバンシーの方に行きます。と思ったけど、ファントムが突っ込んでくる。さあ、ここでもう、多分ファントムもたまらないし、バンシーもたまらない。と思ったんで、まあ、逃げて、エクセリア落ちるの待ってたんですけど、その前に、エクセリアがバンシー落として終了。さて、今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。